もしギャフ持ってきて、ギャフ。今海面照らさんでね、魚が暴れるから。やばい、やばい、やばい。ちょっとやばいな。いや、雨降ってるから手が滑るばい。これ取れる？これ。うん。待ってよ、いや、いい。慌てるね。慌てたらもう、やばい。ああ、リーダー入ってる。照らしてみて。照らしてみて。何？えい。俺 GT だと思うんだけど。
上がってるね、上がってるね。あがや。マジか、19だと思ったのに。19の人だったけどな。19だと思ったのに。だから危ないな。怖いな。ああ、えい。マジか。前これだったのかな。似てるな、前の人。普通、なんか普通あんな弾き方しないけどな。今日はずっと走ってたな。あんな弾き方しないけどな。これどうするの。とりあえず糸切ってからだな。昼中に飲飲み込んでる。み込んでるよ、多分。もう一回色々返さないといけないの。まあ、とりあえず栄養ゲットか。オッケー。まあいいでしょう。